おはようございます。遠賀川に行くつもりが柳川クリークに来ました。高速道路がね通行止めでダメやったんで、下道で長崎からちょっと前に着いたとこです。魚も釣り人も誰もいません。秋はねここも結構いたんですけどね、ブラックバス。よし。ここから向こうは朝過ぎてね、ずっと見てきましたけど魚は一匹もいてませんでした。多分ここも一匹もいてないような気がします。降ってきましたわ。今日フェリー乗れるのかなっていうとこですね。高速が止まってしまってますからね。降ってきました。冷たいね。手袋忘れましたね。
はもう底が見えてるんでね、魚がいてないのも丸分かりですわ。もうすごいな。せっかく頑張って歩いてきたのに。秋に来た時はそこらでブラックバスター見えたんですけどね。帰れますかねこれ。魚なんか見えへんしね。はあ、どっか釣れる場所はあるんでしょうけど、鯉も船もいませんね。まあ多分いてないです。ダメですね。よいしょ。去年来た時はね、人もいっぱいやったんですけど、誰もいません。多分小魚の一匹もいませんよ。ちょっと上なんか下なんか
わからないですけど、はあ、ここもちょっと深いですけど、魚がついてるような雰囲気はないですね。見えません。一匹も見えませんね。ああ、なんか魚が泳いでるような。もういや。